柴田です。さあ今回はですね、近所の、ディスカウントストアでこういったものを買ってきました。はい、宝箱ということでね、はい、こちら2つ、1つ500円ということだったんで、はい、何が入ってるかわかんないですけど、はい、開封していきたいと思います。早速ですがご覧ください。はい、包装を開けるとこんな感じで、箱が入っておりましたので、はい、開封を一箱ずつしていきたいと思います。さあ500円なんで一体何が入ってるんですかね。はい、よいしょ。では一箱目いってみたいと思います。さあ500円のもの、一箱目はこちら。おお、はい、何ですかねこれは。うん、スーパーゼンカイザーということでね。はい、何ですかね。はい、あ、出るんだな。はい、ソフビですかね。はい、ちょっとわかんないですね。はい、それとまだなんか今入ってましたね。はい、はい、カード、ん、カード2袋。うん、何すかねこれ。マジカパーティー。はい、全然わかんないですね。はい、それが2袋入っております。以上かな。あ、まだなんか、あ、もう1袋入ってますね。はい、ということで、はい、以上1箱目です。はい、ちょっと私よりもうちょっと若い子向けの宝箱みたいですね。はい、では2箱目いきます。はい、なんだこれは。はい、はい、プクプクフレンズシリーズ。はい、ミニーマウスですね。はい、これは何でしょうね。ちょっとわかんないですね。はい、なんとなく水の中で遊ぶやつっぽいですね。はい、というものと、はい、なんかまだありますね。はい、これは何でしょう。わかんないですね。はい、とりあえず車のおもちゃです。はい、以上ですね。はい、ということで、ちょっと若い子向けのおもちゃですね。はい、ということで以上2箱開封でした。はい、いかがだったでしょうか。ということでね、皆さんも、宝箱を見つけた際はですね、この動画を参考にですね、購入を検討していただければと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったと思う方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。